厳選クラシックチャンネルへようこそ。クラシック音楽好きのなこです。今日はクリスマスイブですね。クリスマスイブといえばチャイコフスキーの音楽で知られるバレエくるみ割り人形でしょうか。クラシック音楽やバレエにあまり親しみのない方でもこのくるみ割り人形の曲が聴いたことがあるのではないでしょうか。今日はくるみ割り人形をあまり知らないという方に向けて、くるみ割り人形のストーリーと聞いたことのある名曲がどのシーンで使われるのか、そしてくるみ割り人形の鑑賞のポイントなどをお話ししていきます。最後にチャイコフスキーという作曲家の紹介やくるみ割り人形を作曲した背景についても少し解説します。くるみ割り人形の基本を押さえたいという方はぜひ最後までご覧ください。ではまずあらすじとともに主要な曲を紹介していきます。まず舞台が始まる前に流れる序曲がこちらです。そして幕が上がり舞台が始まります。舞台はクリスマスイブのドイツ。シュタールバウム家ではパーティーが開かれています。シュタールバウム家の少女クララはクリスマスの雰囲気に胸を高鳴らせていました。大勢の招待客が訪れ、子供たちは飾り付けられたクリスマスツリーの周りを駆け回っています。このシーンで流れるのがこちらの行進曲です。みんなが揃うと広間では人形劇が始まりました。児童人形が踊り出し、子供たちは大喜びではしゃぎます。招待客の一人でクララの名付け親でもあるドロッセルマイヤーはクララに一体のくるみ割り人形をプレゼントします。くるみ割り人形は不格好でしたが、クララはとても気に入り大切そうに抱きしめました。しかしそれを見ていたクララの兄フリッツはクララからくるみ割り人形を取り上げ壊してしまいました。ドロッセルマイヤーが人形を直そうとしますが完全には治りませんでした。そして夜中になってしまいます。招待客は皆帰っていき、クララもベッドに入りますが、くるみ割り人形のことが心配で頭から離れず、なかなか寝つくことができません。そしてクララは人形の様子を見に広間に向かいます。そしてちょうどその時、時計が12時の鐘を鳴らしました。すると広間のクリスマスツリーはどんどんと大きくなっていきます。どうやらクララが小さく縮んでしまったようです。そして驚くクララのもとに不気味なネズミの大群が現れます。クララは怯えますが、そこに立ちはだかったのがくるみ割り人形でした。くるみ割り人形は兵隊の人形たちを引き連れ、ネズミの大群と戦います。一進一退の攻防が続き、いよいよネズミの王とくるみ割り人形の一騎打ちとなりました。そしてネズミの王がくるみ割り人形を追い詰めたその時、クララがネズミの王に向かってスリッパを投げつけたのです。スリッパは見事命中。この起点によってネズミの大群は退散していきました。そしてクララが助かったくるみ割り人形の方を見ると、なんと人形は美しい王子の姿になっていました。そしてクララと王子を祝福するかのように幻想的な雪が降り始めました。辺りは一面銀世界になり、雪の精たちが2人を出迎えてくれました。そして王子は自分を助けてくれたお礼にクララを旅行に招待します。2人はさまざまな国々を旅し、お菓子の国に到着しました。クララと王子はお菓子の国でダンスのおもてなしを受けます。まずはチョコレートの踊りが披露され、続いてコーヒーの精が踊ります。
この時流れているのがこちらのアラビアの踊りです。3番目に踊るのがお茶のせいです。この時には中国の踊りが流れています。続いて踊るのはトレパックというねじり棒のような飴のせいです。続いてミルリトンというフランスのアーモンドタルトのようなお菓子のせいも踊ります。ここで流れるのがミルリトン、足笛の踊りです。そしてお菓子の精たちが花のワルツを踊ります。いよいよ最後に登場するのがお菓子の国の女王コンペイトーのせいです。コンペイトーのせいは王子と共に踊ります。時間はあっという間に過ぎてしまいました。クララがお菓子の国に別れを告げると、いつの間にか自分の家に戻っていました。クララは夢から覚めたようです。そしてクララは広間にあるくるみ割り人形を抱きしめて舞台が終了します。くるみ割り人形の鑑賞ポイントはたくさんあるのですが、クラシック音楽やバレエに詳しくない方でも楽しめるのが解釈の違いです。演出家や振付師によっていろんな解釈の違いが現れていて、国によってどれを採用することが多いかという傾向も変わっているようです。
例えばロシアではそもそもクララの名前はマーシャとかマリーとか呼ばれていて、そのマーシャが招待されるのはお菓子ではなく人形の国です。くるみ割り人形が自分の出身の人形の国に招待するというイメージでしょうか。そして招待されるのがお菓子の国ではなく人形の国ということは、お菓子の性の踊りも人形の踊りとなります。チョコレートはスペイン人形の踊り、コーヒーはアラビア人形の踊り、お茶は中国人形の踊り、トレパックはロシア人形の踊り、ミルリトン、足笛はフランス人形の踊り、そして最後のグランパドドゥというシーンで王子と踊るのはコンペイトーのせいではなくクララなんです。この場合マーシャと王子の結婚式という設定のこともあるみたいです。こうした解釈の違いとともに登場人物の描かれ方も変わっていきます。例えばクララの名付け親ドロッセルマイヤーもユーモアたっぷりのマジシャンとして描かれる場合と、少し怪しい雰囲気で描かれる場合があります。くるみ割り人形が変身する王子も、実はクララがドロッセルマイヤーに密かに憧れていて、ドロッセルマイヤーが王子だったというようなものや、クララが憧れていたのがドロッセルマイヤーの甥という設定で、彼が王子としてクララの前に現れるといったものもあります。こうした解釈の違いから振り付けも全く異なっていきます。例えばコンペイトーの性の踊りもロシアでは音楽に合わせて跳ねるような動作が多いのですが、西ヨーロッパでは滑らかな動きを強調するような振り付けもよく見られます。また衣装やダンサーも変わります。クララをはじめとした子供の役を本当の子供のダンサーが演じる場合と大人のダンサーが踊る場合があります。クララ役が大人だった場合もクララとコンペイトーの性が別のダンサーということもありますし、クララ役が一人二役でコンペイトーの性を演じるということもあります。またネズミの衣装に関してもヨーロッパではダンサーがグレーの衣装を着て演じることが多いですが、アメリカでは着ぐるみを着るケースも多いようです。音楽は基本どの演出でも同じですが、雪の精が踊る部分で合唱が入るものと入らないものがあります。ここからは作曲家のチャイコフスキーとくるみ割り人形の作曲の背景をご紹介します。チャイコフスキーは1840年にロシアに生まれた作曲家です。日本でも非常に人気の高い作曲家で、ロシアで初めて西ヨーロッパの大作曲家たちと対等に接した作曲家だと言われています。チャイコフスキーは小さい頃から音楽に興味を持ちますが、本格的な音楽教育は一切受けず、19歳で法務省の役人になります。しかし音楽への関心は捨てられず、チャイコフスキーは22歳から音楽学校に通い、本格的に音楽を学び始めます。徐々に頭角を現したチャイコフスキーは、法務省の仕事を辞め、音楽の道に進むことにします。様々な名曲を出し人気作曲家になりますが、チャイコフスキーの音楽は新しすぎたため、周りの音楽家や評論家たちから認められないことも多く、新曲を発表すると賛否両論になることが多かったそうです。特にバレエ音楽は意見が割れました。チャイコフスキー以前のバレエ音楽は、バレリーナの体の美しさに着目させるために、シンプルで単純な音楽が多かったのですが、チャイコフスキーは芸術性の高い壮大な音楽を作りました。登場人物一人一人の個性を豊かに表現し、オーケストラのそれぞれの楽器の特性を生かした素晴らしい音楽を作ったのです。このくるみ割り人形も様々な登場人物の特徴や個性豊かなお菓子の精たちを見事に音楽で表現していますよね。さて、このくるみ割り人形という作品は帝室マリンスキー劇場からの依頼で作曲されました。最初チャイコフスキーはあまり乗り気ではなかったのですが、バレエの台本を読んだチャイコフスキーの気持ちは変わっていきました。内容が予想以上に魅力的だったのです。チャイコフスキーは1891年から92年にかけてこのくるみ割り人形の曲を作曲しました。この作曲の期間中、チャイコフスキーはアメリカに式旅行に行くためにまずパリに立ち寄りました。そこでチェレスタという新しい楽器に出会ったのです。ピアノとグロッケンシュピールの間のようなこの楽器にチャイコフスキーは魅了されます。そしてすぐに懇意にしていたロシアの楽譜出版社ユルゲンソン社に連絡を入れ、この楽器の代理購入を依頼しました。その手紙には興奮混じりにこう添えられていたそうです。この楽器は誰にも見せないで運んでください。特に
リムスキー・コルサコフやグラズノフに知られないように、私よりも先に使われたくないので絶対に秘密は守ってください。このチェレスタを使用して作られた曲が今流れている金平糖の聖の踊りなんです。金平糖の聖の踊りは先ほどあらすじでご紹介した通り、最後のシーンに使われます。この最後の部分はグランパドドゥと呼ばれる男女2人の4曲の踊りで構成されるバレエの舞台最大の見せ場です。1曲目がアダージョと呼ばれ、男女2人がゆっくりと優雅に踊ります。2曲目が男性バリエーションという男性のバレエダンサーのソロで、跳躍や回転などのダイナミックなダンスを披露します。3曲目が女性バリエーションという女性のダンサーのソロで、繊細で美しく軽やかに踊ります。そして4曲目がコーダといって、男女2人が速いテンポの曲に合わせて踊り、とりわけ高度な技術を見せる部分となっています。この金平糖の聖の踊りは3曲目の女性バリエーションで使われています。さて、チャイコフスキーの作品は賛否両論が多かったと話しましたが、実はこのくるみ割り人形も例外ではありませんでした。1892年に行われた初演では、キャスティングの問題やプリマ・バレリーナが演じる金平糖の聖が最後のグランパドドゥまで登場しないということなど、音楽以外の要因も相まって不評に終わりました。そのため劇場はキャストを変えたり、クララを主役に据える演出に変えたりと、度重なる変更を加えてこれが人気作となっていったのです。ちなみにチャイコフスキーはこの初演のおよそ1年後に亡くなってしまったため、このくるみ割り人形がチャイコフスキー最後のバレエ作品となりました。いかがでしたか？今日の動画をお楽しみいただけた方はぜひグッドボタンを押してください。感想はぜひコメントでお寄せくださいね。厳選クラシックチャンネルではクラシックをもっと身近にをモットーに、毎週金曜日夜8時にクラシック音楽を楽しむ入り口になるような動画を配信しています。有名な作曲家の人生と代表作、クラシック音楽の歴史の流れ、オーケストラ楽団や演奏家の紹介や有名曲の紹介などをしています。クラシックに興味がある、クラシックにもっと詳しくなりたいという方はぜひチャンネル登録をして一緒にクラシック音楽のある生活を楽しみましょう。それではまた次の動画でお会いしましょう。ブラービー。